しません。しかし、かつて戦乱を制したのは海賊王ゴールド・ロジャーただ一人。幾多の海賊たちの夢と野望を阻んできた。その上に今、ドルマンのためドル人間となった少年モンキー・ディ・ルフィとその仲間たちが挑む。トラファルガーロードバスケットボールの行われていたのはドレスロー座に乗り込む。現国王ドフラミンゴの計画によって